こんにちは、ドクター。ここにいるということは、もう仕事を終わらせたのでしょう？会場までご一緒していいかしら？グムたちに早く来いってせかされてしまって。まだパーティーも始まっていないのに、もうはしゃいでいるのよ。皆さんこんにちは、ロサ役の上田レイナです。アークナイツ4周年、おめでとうございます。ロサはウルサスの子供たちというサイドストーリーで初めて皆様と出会いました。もう3年前になるそうです。早いですね。本当に早いですね。もう3年前なんですね。でも去年はウルサスの子供たちっていうドラマ CD にも出演させていただきまして、そちらは皆さん聞いていただけましたでしょうか。かなりハードな内容のように見えて、ロサたちが未来に向かって新しい一歩を踏み出そうとするその過程を描いていた作品でもあると思いますので、私自身ロサとして一生懸命演じさせていただきました。私にとってもすごく印象深く、大切なドラマ CD になったなと思っております。皆様いかがだったでしょうか。まだまだロサたちの人生続いていきます。まだまだこれからですし、彼女たちの行く末をどうか温かく見守っていただければなと思います。末永くアークナイツの応援よろしくお願いします。以上、上田レイナでした。みんな楽しんでいるわね。よかった。なんとなくドクターの言おうとすることがわかるわ。でも大丈夫よ。過去のことは忘れられなくても未来に向かって歩いていけると信じてるから心配しないで。私がこういう風に思えるようになったのも彼女たちと、それから私たちを受け入れてくれたロドスのおかげよ。ありがとう、ドクター。ごきげんよう、ドクター。今日はご体調がよろしいとお伺いしています。そうですか。記念すべき大事な日なんですね。ドクターの皆様こんにちは。シャイニング役の清水梨沙です。アークナイツ4周年本当におめでとうございます。いつの間にかシャイニングはもうドクターと一緒に4年間を過ごしましたね。私もシャイニングと同じ時を過ごしてきましたが、こういうお祝いの時って彼女はどういう風に振る舞うんでしょうか。皆さんはどう想像しますか。口調も淡々としていて、とてもミステリアスなキャラですよね。最近のメインストーリーでは彼女が密かに活躍する姿が見られると聞きました。実はシャイニング結構物語の根幹部分に関わっているかもしれないので、ぜひ今後もこの目まぐるしいアークナイツのストーリー展開を見逃さず注目していてくださいね。シャイニングはこれからもドクターの力になれると嬉しいです。末永くアークナイツを楽しんでください。よろしくお願いいたします。清水梨沙でした。はい、にぎやかなところはいささか苦手ですが、ここはむしろ穏やかさと温かさが感じられます。この先の苦しみを忘れてはいけませんが、このロドスがあれば、あるいは…ドクター、頼まれていた資料の整理は終わらせてあるわ。そこに置いておいたから確認して。それとあなたが館内の見回りに行っている間に持ち込まれた新しい仕事なのだけど。あら、パーティー会場に行ってきてもいいの？それならあなたもご一緒しない？
今ある仕事はどれも緊急なものではなかったから大丈夫だと思うの。せっかくのお祝いだからみんなで楽しまないといけないでしょ。はい、ドクターの皆様こんにちは。ドロシー役の佐藤さとみです。アークナイツ4周年おめでとうございます。わあ、もう4周年です。ここまで長く続いているのはいつも温かく応援してくれているドクターの皆さんのおかげですね。ありがとうございます。ちなみに私も一ドクターとしてアークナイツを楽しんでいます。もちろんドロシーさんもいますよ。推しキャラはサガとテキサスといろいろ話したいんですけど長くなるので割愛します。さて、私が演じたドロシーさん、ドクターの皆様はもうお迎えしていただけましたでしょうか。とっても純粋で真面目な科学者であると同時に、なんて言うんでしょうね、少々度が過ぎるほどの優しさを持っている人です。そんなドロシーさんは純粋すぎるゆえにかつては行き過ぎたことをしてしまいました。その詳細はぜひイベント水玉の夢をチェックしてください。この先もし彼女がまた自分の夢に浸って危険なことをしてしまいそうな時、どうか起こしてあげてください。ドクターならきっと彼女を変えられると思います。これからもドロシーさんのこといっぱい気にかけていただけたらとっても嬉しいです。末永くアークナイツの応援をどうぞよろしくお願いいたします。以上、ドロシー役の佐藤さとみでした。なんだかあなたと話していると落ち着くわね。どんな話にも真摯に答えてくれるから底知れないと思う時もあるけれど、でもこのパーティー会場の景色がドクターがみんなと作ってきたロドスなのよね。あなたが導く未来が楽しみだわ。ごきげんよう、ドクター。事務所経由でことづけを受け取ったが、私に何か用か。ドクターの皆さんこんにちは。ムリナール役の小山力也です。アークナイツ4周年おめでとうございます。はい、4年目になってついにドクターと一緒に戦うようになりましたムリナール。収録の前に1年以上前から期待されていたと伺っていましたので、どんな大物なのかと思っていましたら、非常に丁寧な口調でドクターの指示に従っていたので大変驚きました。そして前職はサラリーマンをしていたというのも知って、それはそれで、え、この格好でサラリーマン、じゃあ彼の上司はどんなやつなんだと、不思議に思ったんですけれど、だんだんロドスに慣れていったなというくらいから、見た目通りの貫禄が言葉からにじみ出て、なるほど、これは強者だと実感できました。ぜひ今後とも同僚、仲間として一緒に仕事をしていただけたら嬉しいです。引き続きアークナイツの応援よろしくお願いいたします。小山力也でした。ありがとうございました。わざわざ私を本館に呼び戻してこのようなイベントに参加させるのか。よもやロドスもカジミエーシュのような贅沢と虚食を好んでいるとはな。冗談だ。あなたたちが掲げる理想は本来カジミエーシュ以上に虚食という言葉にふさわしいが、それを支持する者たちに支えられている。そしてドクター、彼らの中心にいるのはあなたなのだろうな。私か。契約が存在する以上ロドスオペレーターとして仕事をやり遂げる、それだけだ。